デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。Dyson HD07 のケーブルを交換する際の手順を詳しく説明します。まず、必要な工具を準備しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、クリーニングブラシです。これらを用意して作業に取り掛かります。最初に、掃除機を安全な場所に置き、電源を切ります。次に、プラスドライバーを使って、掃除機のテーブにあるネジを外します。ネジを外したら、テーブカバーを慎重に取り外します。この時、カバーが破損しないように注意してください。カバーを外したら、内部の清掃を行います。クリーニングブラシを使って、内部のホコリやゴミを取り除きます。これにより、掃除機の性能が向上します。次に、古いケーブルを交換します。ケーブルがどのように接続されているかを確認し、トルクスドライバーを使用して、接続部分のネジを外します。接続が外れたら、古いケーブルを取り除き、新しいケーブルを取り付けます。この際、新しいケーブルがしっかりと固定されていることを確認してください。もし、この作業が難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。これにより、専門家に作業を依頼することができます。新しいケーブルが取り付けられたら、ネジを締め直してテーブカバーを元に戻します。最後に、掃除機を試運転し、正常に動作するか確認しましょう。もし問題が発生した場合は、義務のない専門診断を受けることもできます。すべての手順が完了したら、掃除機の性能が向上したことを実感できるでしょう。電話不要、移動不要で簡単に修理依頼ができるサービスもありますので、何か問題があれば気軽に利用してください。修理前の見積もり提供も行っておりますので、ご安心ください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。